北海道や西日本ではこの後天気下り坂となっていきそうです。まずは現在のお天気を天気報告で確認していきましょう。日差しが届いているオレンジ色のところもありますが、北海道ではグレーの影見えない報告、そして西日本では九州や四国のエリアを中心に、雲が広がり雨が降っているところがある様子となっております。ではですね、この後の雨雲の様子を確認していきましょう。まずは北海道からです。16時から時間を進めて見ていきます。道南や道央のあたりから雲がかかり始め、次第に道北そして道東のあたりでも雨が降るところが出てきそうです。この後はですね、雨具をご準備ください。では続いて西日本の雨雲の様子を見ていきましょう。18時から進めて見ていきます。現在は九州北部のあたりまだ日差しが届いているところもありますが、この後はだんだんと雨雲が広がっていきまして、中四国西部のあたりでも雨が降り出していきそうです。帰りが遅くなる方は雨具をご準備ください。ここまでは北海道そして西日本の天気下り坂についてお伝えしていきました。